はい、皆さんどうもこんにちは、ルリアンです。ということで本日も、もっと僕の時間を全ての色違いにさせがやっていきましょう。そういうことで、まずは前回手に入れた、ポケモンの紹介をしましょう。前回から手に入れたですね。はいはい。色違いポケモンですね。結構捕まえましたね。母子守、キングラー、ゴローニアローラの姿、たまたま、カメール2匹いるんですけど、ペリッパ、キャモメン、電流、ブーバー、ヤドキング、パピナス、フワライド、カビオン、あとこちらニーフィアですね。はいはい。以上、こちらぐらいですね、新しく手に入ったの。はい。で順調に増えていっております。じゃあそういうことなんで本日も色違いね探していきたいなと思うんですけどもね、その前にちょっとね今日の運を試してみるべくちょっと ID くじを引きに行ってみたいと思います。さあこの距離がね地味にあるんですけどもID くじをね引いてみたいなと思うんですけども、ここだよね。さあ引いてみましょう。こっちだよね。あと生といろいろミラクル交換してるんで1桁は合うと思うんでね、3桁ぐらいやってたらいいかなって感じなんですけども、さあ今日の運勢はいかに。84149、じゃらこちゃんの相手が見事。はいはい。はい、じゃあそういうことなんで、本日粘っていくポケモンなんですけども、こちらになります。今日はねちゃんと探す必要なくしてきたんでね、はい、コイルですね。なぜこのコイルを、粘るかと言いますと、今回は皆さんに、お教えするのは、状態異常に関する、対策です。はい。ですね、結構ここの、仲間呼び連鎖をするときには状態異常にねしてきてね、うぜえなってポケモンもいると思うんで、それに対する対処法っていうのをね今回紹介できたらなと思うので、このコイルなんですが、麻痺の追加効果のある電気ショックと、あと超音波をしてくるんで、その辺をねがあるんで、やっていけたらなと思ってます。さあいきなりコイル出ましたね。いいね、幸先がいいぞ非常に。でまず取り出したのはこのガントルですね。ここうまくいくかな。とりあえず普通に攻撃します。どうだ、オッケー、いいね。コイルはね頑丈っていう特性を持ってるんで、非常に優秀な特性ですね、頑丈という特性は。それ込みでもういきなり呼ぶね結構中山やビレンサー仲間呼んでくれるの早そうでありがたいんですけども、頑丈っていう特性があるとねちょっとめんどくさいんで、ステルスロックを巻いておきます。ステルスロックを巻いておくと仲間を呼んだ時に、一定量削ってくれるので、早速呼んでくれるかな。よし来ました。来て、でそうしたら、ステルスロックで、はい、ある程度削ってくれます。これで頑丈を潰すことができます。頑丈を潰すためには他にもあれですね、型破りのポケモンでね、潰すことができますけども、こうやって、状態異常の対策をしなければならないんで、今回はこんなステルスロックを巻く形でやっていきたいと思います。で次はお決まりの、スキルスワップとトリックでコイルを、無限回収にしてあげましょう。これが非常に便利なんですよね、やっぱりね。OK、素晴らしい。でそして登場するのはこちらです。またしてもオーロットもう困った時のオーロットみたいなとこありますからね。僕ね今オーロット好きなんでそういうところもあるんですけども、なぜオーロットかと言いますと、前回もこのほぼ無限連鎖の要となるオーロットもそうだったんですけども、これですね、収穫という特性と、ラブの実を持たせております。つまりこれで状態異常になっても延々と回復してくれるわけですね。ラブの実を使っては収穫し、ラブの実を使っては収穫しっていう感じです。とりあえずやってみましょう。超音波してくれるかな。ここで空気読めるコイルだったりするかな。押してくれるけど外す
本番に弱いタイプかな。はいはい。まあ超音波とか電気ショックとかで、あるんですけども、他にもねこういうこういう状態以上への対策としては、まあ麻痺だのやけどなどそういうものをそれぞれに対応していってもいいんですけども、まあできるだけあらゆる状態以上に対応できるためにするにはまあもちろんこのね収穫オーロとか一番いいんですけども、このサンドムーンで登場した根っこアラですね。根っこアラの特性絶対眠りはもう常に眠っている状態なので他の、状態以上になりません。他の状態以上にならないと言っても混乱だけなってしまうんで、その点はオーロットの方が優秀ですね。あと他は脱皮を持つポケモンですね、特性の。まあ脱皮は確か 30% だったかな、それぐらいの確率だったと思うんで、まあこのオーロット夢特性ですし、その辺が面倒だったら脱皮っていうのも、選択肢としてはあるのかなって思います。ほら今見ました、こんな感じにやります。でもってあとオーロット、優秀な点としてはまあラムの実を持たせたら回復どうするのっていうことなんですけども、これネオハルですね。ネオハルをします。ネオハルをすると、普通のポケモンだったら、交代ができなくなってしまうんですね。はい、交代ができなくなってしまうということは、捕獲、要員のポケモンに交代することができないというデメリットが本来は生まれてしまうはずなんですが、オーロットは、ゴーストタイプ、ゴースト草というね、複合タイプのおかげで、ネオハルをしていても交代をすることができます。ゴーストタイプはネオハルをしても、交代することができるというね。でも、例えば他のドラゴンテールとかホエルとかで、交代をさせられないというね、非常にオーロット強力なポケモンではあります。こういう連鎖要因とかではなく強いんで、ぜひとみんな使ってみてください。ということで、本日はね非常にコイル、結構いいペースで出てきてくれますけども、早く出ることを祈ってやっていきたいと思います。じゃあそれでは、粘っていきましょう。コメント返信コーナーどうぞ。はい、コメント返信コーナーやっていきたいと思います。じゃあまず1つ目、一発目に助けに来た仲間が色違いとは、さすがレリアンさん持ってますね。色違い実況者としていろいろ習ってます。ありがとうございます。やっぱりね、こうしてしばらく長く色違いポケモンのね粘るということを続けてくるとね、やっぱり色違いの神様はね見てるのかなと思います。たまにはちょっとねまたここでそろそろ神回出してやるかみたいな感じでね、はい色沼シュトーンみたいな感じで出してくださったんだと思いますよ。そんな感じの解釈でざっくりとやっております。じゃあ次のコメント参りましょう。色沼シュマジめんどい、また今度粘ります。でその後のコメントにあとは神ですかという感じなんですけども、今言った通りね、神ですかというよりかやっぱり神様に愛されるだけのことをしているだけといいますかそうですね。やっぱりその色運をね、色違いの運を引き寄せるためには諦めずにね、コツコツね粘っていけばね、なんでしょうね、やっぱいろいろね自分の中で積み重ねていけばいくだけそういうのがね振り返ってきやすくなるんですよね。でやっているうちにたまにでっかい壁にぶち当たるんですけど、それを乗り越えることができれば色違い犯人として、スキルアップできるのかなって思います。はい、じゃあ次のコメント参りましょう。元色勝ち理想個体厳選勢としてちゃんと見るを、その時は 3DS12 台稼働してたを、やっぱりペルシアンとかニドリとかで微妙な色変化が好み。はい、12台っていうのは仮にこのコメントくれた人が怪力だったとしても腕が8本足りないっていうね、そういう状況が起こりうるわけですけども、そして足を使ったとしても6本足りないから影分身でもしたのかなっていう感じなんですけども、はい、そうですね、微妙な色変化は好みということですけども、その微妙の種類にも僕よると思うんですよね。鬼ドリルとかペルシアン、そうですね、全体的に色がうっすら変わってるっつうか、そういう意味ではガブリアスとかゲンガーとかそういうところは割と有名ですよね。僕はねエレキッドの色違いがねすごい分かりづらくてね大変なんですけど、大変つうかもう初めて見た時もねこれ本当に色違いかってなるぐらいはね、困った経験があります。でもやっぱり僕はどっちかといえばしっかり色が変わってるようなタイプがいいかな。最近ね好きになったのは不安定フワライドとかそんな感じの色違いポケモンが、最近は好みだったりします。はい。
で次のコメント参りましょう。ケイシーを仲間呼びで捕まえてみてください。クソむずいですということなんですけども、はい。まあちょっとケイシーの方は、まあこの実況を始める前に一回、粘ってしまっているので、まあ仲間呼びってわけじゃないですけども、まあね、動画で粘ることはしないんですけども、ケイシーをね、仲間呼び連鎖するときにどうしたらいいのかっていうのを教えたいと思います。レクチャーしてみたいと思います。用意するのは、夢特性のナッシーと夢特性のゴチミルですね。はいはいはい。これどうするかと言いますと、まずケイシーに遭遇します。で、まずケイシーにナッシーで催眠術を当てます。まあ、でそれで眠らせます。眠ったところに、まあ、いつも通りスキルストアップと、トリックで相手に、収穫の特性と、あと、ヒメルの目を渡します。でも、ここで、ゴチミルに、違う、ゴチミルとかゴチルゼルか。はい。ゴチルゼル、まあその辺だったら何でも言っちゃいいんですけど、ゴチルゼルに交代します。ゴチルゼルの夢特性は影踏みなので、ケイシーはテレポートすることができません。で、ゴチルゼルは何を持たせているかと言いますと、気合のたすきを持ってますんで、またこれでトリックをして、一回不適当に何かしら攻撃をして、で、もう一回ラムの実じゃない、ヒメルの実を戻してやる。こうすることで、色違いのね、仲間呼び連鎖を無限でやることが可能になります。まあ、ただこの場合はちょっとケイシーの特性がシンクロだったり、あとは催眠術を当てても、早く起きちゃったりすると、まあちょっとあれなんで、まあ最高の条件になるまでは多少ちょっと粘るのが必要なのかもしれないですけどね。でもこれをやれば確実に、成功すれば確実にうまくいくと思うんで、そちらぜひ、やる機会がね、ある人はこちら参考にしていただければ幸いでございます。じゃあということで今回のコメント返信コーナーはこんなもんになります。まあ、今後にもね、どんどん、コメントの方募集させていただいておりますんで、ぜひともコメントください。じゃあそれでは今回の何体出たのでしょうか。それでは行きましょう。どうぞ。よいしょ、よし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 、全くよそ見せてた。心臓に悪い、心臓に悪い、心臓に悪い。いや、もうほんと脳膜だった。もう心臓に悪い。よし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 。ちょっと長めだったかな。ちょっと長めだったかな。何回だ。わかんない。わかんない。わかりません。もう一回何レーサーするのかちょっともう途中数えるのよく分かんなくなってきた。オッケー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 。まあでも収録にしては長めというか、まあでも十分まあいいタイムなんじゃないでしょうか。やっぱ突然来るんですよ、この色違いポケモンっていうのは。そしてこのね、腹の底から湧き上がるこのググッとした感覚、これだからやめらんないんですよ。オッケーオッケーオッケー。一回眠らせてグッナイではたく、一回引っかくしてこっちだね。オッケーオッケーオッケー。もうガンガンもうよく分かってなかったから、よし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 。で倒してオッケーオッケーオッケー。いいんじゃない、いいんじゃない、いいんじゃないね。まだ寝てる。いけるかな。まあレベル6だし寝てりゃいけるよな。何色、黄色っちでしょ。クイックボール、クイックボール便利なものは3つしか持ってんな。どうしよっか。何ボールがいいかな。ハイパーボールあんま使ったことないっつうか、まあハイパーボール使ってみるか。まあ捕まるでしょう。まあおしゃれボールみたいな概念もあるんでね、僕もこだわれる範囲は全然こだわる人なんで。行くでしょ行くでしょ行くでしょ。よしオッケー、ありがとうございます。ゲットしました。ニックネームは相変わらず募集にしたいと思います。一旦ボックスに送ろうか。よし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 。もう完全にもう気を抜いてたから突然来たね。本当にもう後ろからキラーンのとに突き刺された感覚ですわ。
はい、じゃあそういうことで、ポケモンセンターに行きましょう。ハローポケモンセンターということで、ステータス見てみましょう。はい。意地っ張りです。意地っ張りの、AD 抜け 4V。控えめだったら使ってやんないこともなかったんだけどな。まさかの意地っ張りですが、まあ光ってくれることが大事なんでね、いいでしょう。で、あとこちら、前回、ね、捕獲したまさかの1連鎖目で捕獲したマーシェードですが、名前ね、ライブラリに決まりました。まあ本当にコメントくださった方ありがとうございます。じゃあそういうことなんで、こちらのコイルも、リプレを施してあげましょう。そういえば、あれですね、3段階の進化というか、お前じゃない。お前じゃない。悪いがお前じゃない。3段階進化するやつを色粘りしたのは初めてですね。この動画内ではね。ネジが上下するんですね。まあ今ではあらゆるところから公式さえも猛プッシュするこのコイルですが、表情が全然変わらない。どこにいるかと聞かれればここにいると答えるコイル。あそこもうめっちゃ腹ぶってる。どこが一番好きなんだろう。このね、磁石の部分もう一回やりますか。くっそ荒ぶってんな。面白すぎんでしょ俺過去やったリフレの中で一番面白いかもな。どこに口あんだよこれ。定番ですね。どこに口あるんだよっつうのは。まあ OK いいか。はい。まあいいよねこれでね。どうしようかな。いやね、最近ね、いっか。最近色違い図鑑だけじゃなくて、なんか色違いリアル図鑑っていうか、それこそこのコイルだったら、コイル、レアコイル、磁場コイル全て揃えた上で、一匹ずつ揃えた上でなんか完成みたいなのもね、なんか興味出てきたことは出てきたんですけど、もうさすがにちょっと途方もないから、まあ、とりあえずはね色図鑑完成を目指して、それ以降もまだ、気持ちが収まってなかったらそういうのもやってみようかなと思いつつも、とりあえず、コイルのレベル上げをしていきましょう。 OK 進化の時間です。お待たせいたしました。全国の、レアコイルファンの皆様、まあ彼がレアコイルでいられる時間はそう長くはありませんがまあ、長い目で、短い間を長い目で見てやってください。レアコイルこんな色です。まあそうだろうね。まあシンプルにコイルが3つくっついた形になるわけですから。あ、トライアタック覚えさせてやればよかったな。なんとなくだけど。よっしゃ、この子も、リフレしてあげましょう。ずいぶん表情豊かになりましたね、コイルの時と比べて。ナッシーとかたまたまの時と同じようにこいつらちゃんと感覚がこうしてるんだね。でもって嫌いな部分変わってないんでしょうか。あれ、嫌いな部分じゃなくなってる。大好きな部分になってる。あ、じゃあ嫌いな部分どこなんだ。離れる。一応右のやつの右のやつのここだけ気持ちいいらしい。あれ右のやつのこと全員の左手とかそんな感じか。ああ、全員の向かって左側の磁石の部分が全員それぞれ向かってあれということはさっきのコイルも左側好きだったりしたのかな。確認してないけど、まあそんな感じになるんでしょう、おそらく。はあ。じゃあそういうことで次はあれですね、磁場コイルにするわけですが、まあ本当にもうノーカットでいきます。ノーカットでいきます。いやーね、外ねちょっとねセミが鳴いてきててね、いやもうだいぶ暑い季節になりましたけどもね、皆さんね熱中症などには十分気をつけていただいて、はいはいはい。ここでいいんだよね。もうここでもう面倒なんで好きなの使っちゃいましょう。まあたくさんあるんで。
きます。ジバコイルも似たカラーリングなのかな。全体的に黄色がかってて、で磁石の部分は黒々としていてみたいな感じなんですかね。果たしてじゃーん。おお、白っぽくなるんですね。あ、なんかいいあ、ジバコイル結構俺の好きなカラーリングだな。なんて言うんですかね、このうまく説明ができないけど無機質な感じがこの電気鋼タイプのジバコイルに合ってるんじゃないかなとなんとなく思いますが、じゃあ最後ジバコイルのポケリフレもしてあげましょう。下からこんにちは。はい。えーっとジバコイルの目ってここなんですよね。ここじゃないんですよね。ジバコイルの目ここなんですよ眠らせてもここはこっちがね、この肩っぽい部分が眠るんですよね。じゃあこの目何なんだっていうねわかんないです。でもって好みの部分は変わってないですね。左手が好きで右手がやっぱ苦手という部分は相変わらず変わってないです。なんか上げてみるか。どれでもいいか。静かなんだよな。ここのエリアすげえ静かなんだよな。違いますよ皆さん。音声バグとかじゃないですからね。はい。そういうところです。はい。そういうステージなだけです。どうしよっか。ちょっとここで終わんの嫌だな。まあいや、一番近いとこに行こう。あれ、俺でさえ音声バグなのか、その心配をしてきたぞ。大丈夫かこれ。大丈夫？怖い怖い怖い。ああ、よかった。ああ、よかった。はい、じゃあということで本日もね、無事、なんとか、色違いポケモン出すことができました。あとあれだな、そう図鑑もちょっと全部この列を全部色違いにして、ああこの瞬間が気持ちいいんだやっぱり。すると俺アローラ図鑑はだいぶ揃えたよな。もうアローラ図鑑は1からどこまでいった？まあ粘り方は問わずなんですけど、ここまで張手山の直前までだからスリッパ55までとりあえず行きましたね。張手山以降もちょっとこの辺のゴーストタイプは少しあれですけども、だいぶ色違いポケモンばっかりになってはきてはいるんでね、とりあえずアローラ図鑑の完成を目指して、しばらくはねやっていくつもりなんで、皆さんどうぞ応援よろしくお願いいたします。じゃあということでね、はい、今日も、いい一日に謎の締めをしようとしたな。いい一日ってなんだ。とりあえずね無事光らせることができたんで、今日も安心していきます。じゃあそれではまた会う日まで。さよなら。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はマスターの顔からお願いします。